もしかして皆さん合宿も。その通り、おなかもだよね。うん、よろしく。あたし三峰みなと。その兄三峰真、ホームシックになったらいつでも俺に甘えるといい。ダメよ、ディスペルマジック。うわいらっしゃい、皆さん。うわ、本当にもう準備できてるじゃん。ある程度作ってからメールしましたから。私、あんたのそういう用意周到なとこ嫌。ダメですか？なんで？人生にはもっとこう、行き当たりばったりな勢いっつうか、えいやーっていう気持ちが大事なの。はい、肝に銘じておきます。恥ずかしい？かわいい写真だと思うけど。こんなに安心しきって寝てるスミレは久しぶりに見た気がするもの。鈴の音魔法学園で行われるトライアル、それに選ばれた7人はセブンという名で呼ばれている。みんなはワーストセブンの略称なんて情報を額面通りに受け止めているけど、私は信じないわ。あら、その考えは感心できませんね。まゆ。お久しぶりです、カナメ。久しぶりじゃない。元気してた？私たちの迎えを学生に任せておいて、久しぶりも何もないと思いますよ。どうしてそのことを知ってるのよ。知りません。弾をかけただけです。うまいよ、あんたね。5月27日